いつもゴワゴワなんだよな。洗濯の困りごとを減らしたい、そんな思いで日立の洗濯機は進化してきました。自動掃除で綺麗で気持ちいい、洗剤残りも減らせるすすぎ、洗濯を外からするもんでしょ。洗剤自動投入、何してんの。アイロンがけです。仕上がりも綺麗に。そんな進化を新しい洗濯機に。シワを伸ばすビートウォッシュ誕生。洗濯に新しいハピネスを。ハローハピネス。Hitachi inspired the next.